皆さん、こんにちは。研修講師の渡辺正です。2026年5月末に1週間ほどエジプトに行ってきました。今回はその時の様子をまとめてみたので、ぜひ最後までご視聴ください。旅の動画、久しぶりにアップします。ちなみに今回の全体の予定はこんな感じです。今回、友達のリサと一緒に行ったんですが、ほとんどリサが予定を組んでくれました。ホテルや現地での飛行機、ウーバー、ガイドも全部手配してくれました。成田から出発です。深夜便だったので空港内でハイボールを飲んでいい感じに眠くなるよう測っていきます。初めてのエミレーツ、おしゃれでした。ウィキッドの前編後半を見ながら寝ました。機内食もすごく美味しかったです。ワインもいただいちゃいました。まずはトランジットのドバイ空港に到着。まあ広かったです。エレベーターもめっちゃ大きい。100人くらい乗れるみたいでした。エレベーター1機に扉が2つありました。日本でなかなか見ないなと思ったんですが、フジテック製と書いてありました。さて、カイロ空港に到着。いきなり ATM に100ドル奪われるという事件がありましたが、その詳細はまた別の動画で。現地に住むリサの友達のゆかちゃんが手配してくれたタクシーでピラミッド近くのホテルまで直行します。ドライバーのムハンマドは英語が喋れたので30分くらい雑談しながら移動しました。ここが2泊お世話になるホテルです。ピラミッド大エジプト博物館の目の前です。シャワーを浴びて大博物館へ。目当てはツタンカーメンエリアです。ここは黄金だらけ。本当に眩しい。ツタンカーメンのお墓は比較的地味なお墓だったそうですが、地味でこれだけすごいって古代エジプトやばいですね。ウーバーでナイル川の近くのレストランに移動。ゆかちゃんと交流しておすすめの料理をいただきます。ちなみにエジプトで美味しかったのがモロヘイヤのスープ、そしてレモンミントのジュース。エジプト料理は日本人の舌に合うと思います。わあ、これはなんだ？しかも、これは、うん、見た目がうんものすごくうん、美しくはないんですけど、すそう、っごい柔らかいうんラム肉。ラム肉なんだ。モロヘイヤこれがさっき言ってたやつ？そうそう、これが伝統的なスープ。へフェローの時代から。さて翌日、レストランで朝食。ものすごい量のフードです。ビュッフェ、食べきれません。この日の午前はピラミッドスフィンクス観光でした。ガイドのモナさんが一緒です。日本語ペラペラです。まずはクフ王のピラミッドの内部へ。こちらも詳細は別に動画を作ります。それにしても小さい頃から世界不思議発見を見ながらいつか生で拝みたいと思っていたピラミッド。ついに夢叶っちゃいました。スフィンクスも壮大でした。この日のランチは贅沢なことにピラミッドを眺めながらのコシャリ。ちなみにここマリオットメナハウスはトイレもゴージャスでした。誰もいなかったので撮影しちゃいました。午後はバザールに連れて行ってもらいました。多分エル・ガマレヤと呼ばれるエリアかなと思います。そこでカラウンコンプレックスも見学してきました。13世紀の宗教複合施設でモスク、病院、学校、霊廟から成り立っている建物です。とっても美しかったです。
その後、市場を歩いて回りました。もともとはランプが欲しいなと思っていたのだけど、ちょっと高いかなと感じてやめました。後から考えたら、なぜその価格なのか説明してもらえればよかったかなと思いましたが、まあ、いっか。代わりにパピルスを買いました。ولا فيش من هناك ولا حاجه نجاح بس. ちなみにそのパピルスですが、これ、可愛くないですか？当時の古代エジプトのアルファベットがいろいろ書かれているものと、あと、これ、なんか、当時のレリーフに書かれているようなちょっとしたこういったデザインのものと、あと、エジプトの地図。この3つ買いました。可愛いですよね。つい買っちゃいました。客引きと営業が激しい市場で一切のアピールをしないおじちゃん、とっても素敵なお店でした。ここでガイドのモナさんとは別れて夜ご飯を食べに移動しました。エルプリンスという有名なレストランにお邪魔しました。ここでもモロヘイヤスープ、おじちゃんがノリノリで提供してくれます。すごい。すごいね。すごい。ラクダの肉も食しましたが、僕はちょっと苦手でした。ホテルに戻ったら急に爆発音、戦争かとみんなで焦っていたら花火でした。どうやらピラミッド周辺でセレブのパーティーみたいなものがあったらしいんですが、本当か嘘かわかりませんが、まあ綺麗な花火でした。いい思い出になります。翌日はカイロからルクソールへ移動。エジプトエアで1時間程度のフライトです。窓の外はずーっと砂漠が続いています。ルクソールではまずカルナック神殿を訪れました。ガイドのムハンマドは日本のホテルでも働いたことのある日本語ペラペラのスーパーガイドです。カルナック神殿、少しずつ増築された神殿ですが、いやーすごかったです。特にこの134本の円柱は圧巻でした。上の方には当時の色が残っている部分もあって本当に美しかったです。ちなみに134本のパピルス列柱は天地創造の大地に浮かんだパピルスの出現を表しているとか。オベリスクも圧巻でした。これを古代エジプトの人が作って運んできて建てたなんて皆さん想像できますか？その建設の仕方教えてもらったんですが、本当かな？そんなことできるのかなってちょっと半信半疑でした。それくらい古代エジプトの人たちの技術はすごいです。この日のお昼ご飯はルクソール中心地のそばのレストランで美味しかったです。レモンミントジュースを頼みます。2人で500エジプトポンド、だいたい日本円で1500円くらいですが、観光地価格としてもまあこれは安いんじゃないかなって思います。この日から2泊するホテルに到着しました。なんか豪華な感じ。部屋も過ごしやすかったです。窓の外には綺麗な景色が広がっています。夕方から夜にかけてルクソール神殿へ。ルクソール神殿とカルナック神殿は参道でつながっています。かつてはスフィンクスの像がずらっと並んでいたとか。夜の訪れとともにライトアップされる神殿は幻想的で厳かでとても美しかったです。
朝日に照らされるルクソール。これもまた美しい。ナイル川の向こう岸では気球が昇っていきます。ホテルの朝食も美味しかったです。ちなみにオムライスを作ってくれたお兄さんにアッサラームアライクンと挨拶したら、アラビア語喋れるのと笑顔で会話をしてくれました。アッサラームアライクンとシュクランしか喋れないと言ったら、いいねいいねという感じでノリノリで褒めてくれました。そしたら別の真面目そうなウェイターが近づいてきて、朝はハバイヘルだよと教えてくれて、ヘローとグッモーニングの違いなんだなーなんてことを学びながら、楽しいひとときでした。ちなみにこのおはようの、サバイヘルみたいなのは未だに発音がよくわかりません。Google で調べてどういう風に発音するのかなって何回も聞いてるんですが、なかなか発音が難しい挨拶です。ガイドのムハンマドと交流して、この日の午前中はデンデラへ。デンデラ神殿複合体ではハトフル神殿が有名です。神殿は紀元前2000年頃から建設されて、紀元前100年頃まで改修され続けたとか。そこからさらに紀元後400年くらいまでいろいろと追加されたそうです。どれだけ長期的にわたって作られ続けた神殿なのって感じです。神殿の天井は黒いすすが取り除かれていて、当時の色鮮やかな天井画を見ることができます。月の満ち欠けを表現した天井画もありました。神殿は地下から屋上まで見ることができてとっても良き。裏側の壁にはクレオパトラ7世と息子のカエサリオンも描かれています。お昼ご飯は前日と同じ食堂でランチです。このスープもめっちゃ美味しかったです。午後は王家の谷に行きます。ここは歴代の王の墓がたくさん見つかったところ、いくつか見たんですが3つほど紹介します。まずはセティの墓から。ここはとにかく壁画がすごい。本当に色鮮やかに当時の芸術を見ることができます。本当に色鮮やかで美しかったです。続いてツタンカーメンの墓も唯一盗掘されずに見つかったお墓です。ここの中に隠されていた秘宝が大エジプト博物館に展示されています。続いてラムセス3世の墓も、ここも壁画、天井画が美しかったです。いろいろなストーリーや当時の王の生活の様子が描かれていました。続いて車で移動して訪れたのはハトシェプスト女王総裁殿、下上荘です。彼女は唯一の女性の王で、義理の息子の代わりに男装して22年間エジプトを統治していた女性です。総裁殿は断崖の麓に建設されています。3階建て、3層のテラスで構成されている壮大な建物です。壁画には当時遠方から多くの貢ぎ物が届けられた様子が描かれています。帰りにメムノンの巨像も見てきました。2体のアメンホテプ3世の像がそびえ立ちます。もともとは背後にこの王の総裁殿が控えており、その入り口の部分だったそうです。右の像にはひびが入っていて、そこからうめき声のような音が出ていたそうです。この音、うめき声が話題になって古代エジプトにも観光地化されたとか。ホテルに戻ってナイル川の夕日を眺めながらビールを飲むことにしました。エジプトはイスラム教徒が多く、お酒を飲む人が少ないです。よって日本みたいにコンビニでちょっと買ってということはできず、ホテルのテラスバーでオーダーしてビールをいただきました。夕日を眺めながらとんでもない下ネタで盛り上がりました。ルクソール最終日の朝、またレストランで朝食です。豊富な食材。ぶっちゃけ余ったらどうしてるんですかね。ちょっと疑問です。
この日はエスナの町に連れて行ってもらいました。ガイドのムハンマドが絶賛するクヌム神殿は2000年前の鮮やかな天井画や巨大な列柱が有名な遺跡。ちょうどこの日も修復作業が行われていましたが、確かにめちゃくちゃ綺麗。息を飲む、スピーチレスってこういうことだわと痛感しました。星座が描かれていたり、当時の王に捧げ物が届く様子が描かれていたり、一つ一つ解説してもらっていたら日が暮れちゃうくらい、いろんな情報がものすごく美しく描かれている遺跡でした。ルクソールに戻ってドライバーさんが駅周辺をドライブしてくれました。観光の車は駐車ができないということで、車の中から様子を伺います。なんか活気にあふれていて素敵でした。いつか電車でカイロ、ルクソール、アスワンを旅してみたいかも。最近トマトがすごい高くなりましたよ。いいやー、高くなりましたよ。でもトマト大事じゃない。大事ですよ。ですごいも高いよ、最近本当に高いよ。さて、ルクソールからカイロに戻ります。帰りの飛行機、何も塗装されてない真っ白な機体でした。それにしても窓の外はやっぱり砂漠です。この旅の最後の夜のホテルに到着。シャワーを浴びてホテル横のショッピングモールでカイロに住むゆかちゃん家族と合流します。ゆかちゃん夫妻に連れて行ってもらったのは富裕層が集まるエリアのレストラン。ここの料理もすべて美味しかったです。ごちそうさまでした。最終日はホテルの横のカフェでケーキとコーヒーをいただいて、ちらっと映っているマグカップは自分へのお土産で買いました。可愛いんです。ちなみにこれがそのマグカップです。スフィンクスが描かれていて、ラクダが描かれていて、ピラミッドが描かれていてっていう、なんかめちゃくちゃ可愛いカップだなと思って即買っちゃいました。多分このカリボーコーヒーっていうのかな、ここのお店に入ったんですけど、ここオリジナルのカップなんじゃないかなと思います。めちゃくちゃ可愛くてお気に入りです。せっかくだからと平日の朝の街の様子を散歩しながら楽しみました。現地の人の出勤はウーバーか乗り合いバスみたいな感じ。すぐそばにあったスーパーマーケットでお土産を買います。ちなみに私、海外に行くと必ず現地のスーパーマーケットに立ち寄ります。なんかこうワクワクするんですよね。色鮮やかな食材とか、あるいは食品とか、あと日用雑貨なんていうものをなんとなく見て歩くのがとても好きです。いろんな海外に行って、とにかく現地のスーパーマーケットを訪れている私です。そしてカイロを後にしてトランジットのドバイに到着です。
ドバイでは6時間くらい時間が余ったので、せっかくなので空港を出てみることにしました。いろいろと訪れてみたいところはあったけど、疲れてたし時間も限られていたので、ドバイモールとドバイファウンテンを見に行きました。移動はメトロです。クレジットカードでチケットを買います。メトロの車窓からは有名な建物、スポットがちらほら見えました。The final destination of this train is Expo 2020. The next station is Al-Garhoud. ドバイモールは想像していた以上に巨大。そしてなんていうか贅沢の極み。ものすごい人がいるんですが、なんか全体的に余裕を感じます。これが豊かな国の日常かと驚きました。男の人たちは皆カンドゥーラを着ています。シワもシミもなくてとっても綺麗。みんな楽しそうに会話しています。そして目当てのドバイファウンテン。いや、圧巻でした。経済の豊かさを感じちゃいました。ちなみに、この旅に出る前に、お台場の、日本の東京の噴水を見に行きました。昼間に行ったから、ちょっと直接ドバイモールで見たドバイファウンテンと比較することはできないんですけれども、ちょっとしょぼいよね。すごい悲しいんですけれども、わかんない。もしかしたら夜行ったらもっとすごいのかもしれないけれども、なんか、これだけって正直思ってしまって、もっと日本頑張ろうぜって思いました。私ちっちゃい頃に、アメリカに住んでいた時にラスベガスに行ったことがあるんですけど、正直その30年前に見たラスベガスの噴水の方がよっぽどすごかった印象があるんです。なので、なんでお台場にあの噴水作ったのかなってちょっとだけ疑問が残ります。あとね、もう一個、これ全然この、ドバイの話と関係ないんですけれども、東京のお台場の噴水の近くってお金も使える場所がないんですよね。で、私、そのショーが始まる15分、20分前くらいに、そこに着いたんですけれども、本当にね、自販機が1個か2個あるくらいで、他になんかちょっとアイスクリーム買いたいなとか、ちょっとビール買っちゃうみたいな、なんかそのお金も使える場所がなくって、すごいもったいないなと思いました。ちなみにこのドバイファウンテンの周りには、なんかちょっとした喫茶店があったりとか、あるいはコーヒー買える場所があったりとか、それこそ観光客に向けてはお土産を買えるような場所があって、なんかショーとショーの合間にちょっと歩いていて、で、せっかくだからちょっと回ってみようと思う時につい買い物しちゃうというようななんかルートがいろいろありました。ね、せっかくだからお台場もそんな風にすればいいのになと思って、外国の方が結構お台場訪れていたので、なんかこう経済が回るような仕組みがあったらいいのになと思った私でした。さて、再びドバイ空港に戻り、お酒を探すものの、瓶ビールで2000円。ちょっと高いですよね。ウイスキーボトルが6ドルで売っていたので、速攻買ってストレートでちょびちょび飲んでました。ちなみにその横には、響きが770ドルで売られていました。深夜2時過ぎ、ドバイからエミレーツに乗り込み、成田まで帰ってきました。
エミレーツのティラミスみたいなケーキ、超美味しかったです。というわけで、約1週間のエジプト旅行、最後にちょっとだけドバイに立ち寄ってきたっていう旅の動画でした。最後まで見てくださってありがとうございました。エジプト最高でした。もう一回行けたら行きたいなって正直思ってます。今回全部見どころを回れたわけではないので、次回はもっとカイロのいろいろなディープなスポットとか、あるいは今回見て回れなかった観光スポットとかも巡れたらいいななんてことを思っています。正直私、アメリカには行ったことがあるし、それこそ、この2、3年だと、ニュージーランドに行ったりとか、もうちょっと前だけどオーストラリアに行ったりとか、あとは、香港行ったりとか台湾とか行ったりはしたんですけれども、正直、西側ってあんまり行ったことがなくて、で、ヨーロッパも実は未経験なんですよね。で、今回ドバイ経由してエジプトに行って、意外とこのなんか十何時間のフライトって私大丈夫だわって思ったので、まあこれをきっかけにちょっとこう中東のなんとなく今なんかきな臭いものが本当に落ち着いたらっていう話ですけれども、ヨーロッパ旅行とか、あるいはもう一度エジプトとか、なんか中東エリアとかでも安全なところいろいろ巡ってみたいななんてことを思っています。まあそれをするためにはいっぱい稼がなければいけないので、また仕事を頑張ろうと思います。というわけで研修講師の渡辺忠でした。ではまた。